この地に封じられ久しい身じゃが、まさかかような場所で人間に出会おうとは。これを行幸と言わず何という。さて人間よ、この地の存在意義は知っていよう。地名、わらわはあの者と対立する存在。しかし久方ぶりに見る人間のかわいいことよ。して目的はこれかい？どうやら間違いなさそうだの。ほうほう、礼節はわきまえているようじゃな。悪いことは言わぬ人間よ、これは諦めるのじゃ。強情、愚直な目を向けおる。主の瞳は強い。わらわの言葉を素直に受け入れるつもりはなさそうじゃ。ならば仕方ない。この女神イシュタルが諦めさせてくれよ。強情な人間は心を折るのが一番じゃ。心を折る前にその肉体を折り曲げてしまうかもしれんが、それでもやるかの？そうか、この程度の脅しは効かぬか。では死なぬようにの人間。チャンスだ。わらわに勝る力を持つか。人間の成長には驚かされるの。見事見事。二つ目の実りも手に入れましたのね。ほう、デメテルではないか。まだ死んでいなかったのじゃな。イシュタルも元気そうで喜ばしいですわ。たった今その人間に負けたところじゃがな。しかしデメテルの知り合いじゃったか。ならば第三権への封を解かぬわけにはいくまい。ハーベストですのよ、イシュタル。よいよい、人間、封を解いたからにはわらわも主の力になろう。ここより下はわらわとは比べようもないほどに強大な力を持った悪魔がすべておる。わらわ程度では焼け石に水じゃろうが、十分に気をつけるのじゃぞ。you
イシュタル、忠告感謝しますわ。あなたの成長速度は目を見張るものがありますわ。でも第三件は注意が必要ですの。もしかしたらもっと深き場所にいて叱るべきものがいるかもしれませんのよ。